皆さん、こんにちは。今回はちょっとお久しぶりなドミネーションです。序盤は泣きたいくらい不甲斐ないですが、中盤以降頑張りますので、生温かい目で見守ってください。まずは分隊の様子はどうかな？いつもだと一番多いとこに入るけど、人数差が極端になるよりは、とりあえずブラボーへ。ガジェット類は、ビーコンいらないのでクレイモアにしますか。元地雷好きとして血が騒ぎます。それじゃ、やっと戦地へ。チャリを制圧した。クレイモアか。ならば同じ場所にクレイモア仕掛けちゃうよ。初期に。しかは、さっきのクレイモアを仕掛けた敵がいそうだから。本当に分隊全滅ですか。申し訳ないですけど、分隊移動させてもらいます。あ、方向かぶっちゃった。まあいいか。あー、なんかもう涙目。ですけど、防御耐性のスキル持ちの人はダメージ軽減で一撃で死にません。それが体力7が残る現象。と、ここで武器を持ち替えてますが、武器のせいではないのは分かっているのですが、普段愛用の武器ではなかったので、勝手に武器のせいにして気分を変えようという作戦です。あはは。分隊の遊泳に合流しようかな。チャーリーは我々のものだ。西の方に敵兵士を確認。とりあえず地雷置きますね。クレイもあった。よし、B 行くか。敵発見。こちらに敵の兵士を発見した。オーバー。ラッキーヘッドショット。敵兵を発見。もう一人もゲッツ。ナイフを失ったもんね。とりあえず地雷。敵の兵士を発見した。撃たれた。発見した。リロード中にサーテン。
107残りですか。蘇生されたし、気にしない気にしないっと。上がってきてる。何が変化から湧いている。チャーリーを無事確保した。拠点防衛が確定だ。あれへ、隣の電車、隣の足の電車。って聞いた。あれ、どこ行った。とりあえず猛戦立てておくか。敵の兵士を発見した。ゲージ減らないだと。ああ、また体力7ですか。落とされた。本当にありがとう。報告、ブラボーの確保に成功した。味方やられた。敵兵の姿を確認。正面のやつにヒットマーク出たよね。ね、ね、気づかなかったってことは、あの人も防御耐性持ちじゃないわん。本当、突砂にとって防御耐性はマジ天敵です。そういう自分がちゃっかり防御耐性つけてたりしますけど。あひゃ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 。ここに敵の兵士を発見した。オーバー。ゲット。とりあえず適当に地雷。B取られそうかな。1対1か。お、分隊さん湧いてくれて減ってきた。サムラから出来てたそうだから、ちょうど頑張ってみた。もういいかな。確保した。よし、次はシーター、シャキーン。と思ったら何しとんじゃ。敵兵を発見。スナイパーライフル当たった方はまた防御耐性だった。防御感。本当、マジきついよ。ブラボーを確保した。とりあえずシーン向かいますか。シャドーン、敵を余りすぎた。
た。遠いね。報告、敵兵を発見した。いつの間にかいた。ちょうど自分の銃がかぶって見えてなかった。回復されてキル確定つかなかったわ。踏むんだ地雷を。地雷復讐成功。ブラボーを手に入れた。まだいるか。こちらに敵の兵士を発見した。逃げ切れなかったか。終了間際の音楽も聞こえてきましたね。赤くそ、それで都合ありかなと思ったら2箇所取られてるのか。というわけで結構近距離と思われるのに殺しきれないことが多い試合でした。突砂にとって天敵の防御体制ですが、近距離戦になるドミネではつけてる人も多そう。ヘッドショットしたり、セカンダリへの持ち替えが早くなるようになりたいですね。